結局何もやってないとこんなやってるこんなやそうですね。つが下げるわけ。その道具の名前はこれニューロール。ニューロール。あ、ごめんなさい。すごい道具だね、それ。それ名前なんていうの？ニューロールです。ニューロール。これ使うと結構綺麗に板金が曲げれるんです。曲がるんですね、多分。結構しっかり折り目がつくんだね。そう。もうあんま使ったことないけど。そう。バンギャさんが使っとるのを見て。これまだ最近購入したの？そうですね。結構高いんですよこれ。いくらです？ 3万か4万ぐらい。ああ、なかなかするね。こんなもんなのにね。まあトラックで安いけどね。やっぱ慣れてないと難しいんですよねこれが。そうだね。熱い板金が今めっちゃやばい。ねあ、素手では触っとれんぐらい熱い。多分表面温度今80度ぐらい。いっとるねこれ。触りますね。うん、熱いね本当に。綺麗に曲がるねでもね。腰が出て強くなる。ね、強くなったね。